こんにちは。今日の講義は書籍、たった30パターンで英会話、言いたいことが出てこないをすっきり解消です。この書籍は英語を話す際に言いたいことが出てこないと悩む人々に向けて書かれた実用的なガイドです。著者のニック・ウィリアムソン氏は20年以上の英会話指導の経験を持ち、欧米の映画の台本を分析してネイティブが日常的に使う表現を抽出しました。本書では30の基本パターンと147の便利なフレーズを組み合わせることで英会話力を飛躍的に向上させる方法を提案しています。本書は前半と後半に分かれて構成されています。まず前半では Do you want to? のような基本的な会話パターンが紹介されています。これらのパターンは英会話の基礎を築くためのもので、実際の会話でよく使われる表現が多く含まれています。次に後半ではオーダーインのような具体的なフレーズが紹介されます。これらのフレーズは特定のシチュエーションで役立つもので、日常生活の中で実際に使える表現が集められています。この書籍のユニークな点は、基本パターンと便利フレーズを塊として覚えることを推奨しているところです。例えば Do you want to? とオーダーインを組み合わせることで Do you want to order in? というフレーズが生まれます。このようにパターンとフレーズを組み合わせることで英語をスムーズに話せるようになるのです。著者は話す場面で考える量を減らすことがスラスラと話すための鍵であると強調しています。さらに本書にはペラペラ特製シートという特典がついており、30のパターンと147のフレーズを自由に組み合わせて練習することができます。これにより実際に口に出して練習することができ、自然に英語が出てくるようになるまで何度も繰り返し練習することが可能です。音声ダウンロードサービスも提供されており、プロのナレーターによる例文を聞きながら学ぶことができるため、リスニング力の向上にも役立ちます。この書籍は英会話を学ぶ上での実用的なアプローチを提供しており、特に言いたいことが出てこないと感じている方にとって非常に役立つ内容となっています。英語を話すことに対する自信を持ち、日常会話を楽しむための手助けをしてくれるでしょう。本書の魅力は、単にパターンとフレーズを覚えるだけではなく、それを実際の会話にどう生かすかという点にあります。著者は、英会話を学ぶ際の実践的な練習の重要性を強調しています。英語を話すことは、単なる文法や語彙の知識だけでは成り立ちません。実際の会話の中で、どれだけ自然に言葉を使えるかが重要です。そのため、本書では日常生活の様々なシチュエーションを想定した練習が組み込まれています。これにより、学んだフレーズやパターンを実際に使う場面をイメージしやすくなり、学習者は自信を持って英会話に臨むことができるのです。また、著者は繰り返し練習することが言語習得の鍵であると述べています。特に、英語を話す際には、何度も口に出して練習することで自然に言葉が出てくるようになります。この本には練習用のドリルや例文が豊富に用意されており、学習者が自分のペースで繰り返し練習できるようになっています。これにより英会話のスキルを高めるだけでなく、実際の会話の中で自分の言葉として使えるようになるのです。さらに音声ダウンロードサービスは学習を一層効果的にするための素晴らしいツールです。プロのナレーターによるクリアな発音を聞くことで、リスニング力を向上させることができます。音声を聞きながら、実際に声に出して練習することで、発音やイントネーションを身につけることができ、より自然な英会話ができるようになります。このように、視覚と聴覚の両方を使った学習法は、記憶の定着にも効果的です。この書籍は、英会話を学ぶ上での型を提供するだけでなく、それをどう活用するかを考えさせる内容となっています。特に英語を学び始めたばかりの方や会話に自信がない方にとっては非常に実用的で役立つ一冊です。日常生活の中で使えるフレーズを身につけることで英会話を楽しむことができるようになるでしょう。このように英会話の学習をより身近で楽しいものにしてくれる本書は、多くの学習者にとって貴重なリソースとなるはずです。この書籍を手に取ることで、読者は英会話に対する考え方が大きく変わるかもしれません。まず、英語を話すことへの恐れが和らぎ、
より自信を持って会話に臨むことができるようになります。日常的に使われるパターンやフレーズを学ぶことで、実際の会話でどのように言葉を使えばよいかが明確になり、自然と会話の流れに乗ることができるようになります。これにより外国の友人やビジネスパートナーとのコミュニケーションがスムーズになり、より豊かな人間関係を築くことができるでしょう。また学習を進める中で言語の壁を感じることが少なくなります。特に英語を学ぶ過程で言いたいことが出てこないと感じることが多い方にとって、この書籍は非常に役立つ存在です。基本的なパターンを身につけることで思考のスピードが向上し、瞬時に言葉が出てくるようになります。これにより会話の中での反応が早くなり、相手とのやり取りがより楽しいものになるでしょう。さらに日常生活の中で英語を使う機会が増えることで、英語に対する親しみが深まります。映画や音楽、ニュースなど様々なメディアを通じて英語に触れることで、学んだフレーズやパターンを実際にどのように使われているかを観察することができます。これにより学習した内容がより実践的で具体的なものとして身につき、英会話を楽しむための土台が築かれます。また繰り返し練習することによって記憶に定着しやすくなります。学習した内容を何度も口に出して使うことで自然に体に染み込んでいきます。これが英語を話す際のストレスを軽減し、よりリラックスした状態で会話を楽しむことにつながります。英語を話すことが特別なことではなく、日常の一部として感じられるようになるのです。このように本書を通じて得られる経験は、単に言語スキルの向上にとどまらず、自己表現の幅を広げたり、異文化理解を深めたりすることにもつながります。英語を話すことで新しい友人やビジネスのチャンスが広がり、人生の様々な場面での選択肢が増えるでしょう。英会話を学ぶことは単なる言語習得にとどまらず、より多くの人とつながり、世界を広げるための大きな一歩となるのです。英会話を学ぶことは単に言葉を覚えるだけではなく、コミュニケーションの本質を理解することでもあります。言葉は人と人をつなぐ重要なツールであり、文化や感情を表現する手段でもあります。英語を学ぶ過程で私たちは異なる文化や価値観に触れることができ、これが国際的な視野を広げることにつながります。例えば、英語圏の映画や音楽を通じて、彼らの生活様式や考え方を知ることができ、これが異文化理解を深めるきっかけとなります。また、言葉を学ぶことは、自己表現の力を高めることにもつながります。自分の意見や感情を他者に伝えることができるようになると、自信がつき、様々な場面で積極的にコミュニケーションを図ることができるようになります。これは仕事やプライベートの両方において非常に重要です。例えばビジネスの場では英語でのプレゼンテーションや会議が求められることが多くなっています。自分の考えを的確に伝えられる能力はキャリアの発展にも大きく寄与します。さらに英会話を学ぶことは思考力や問題解決能力を鍛えることにもつながります。新しい言語を学ぶ過程では、文法や語彙を理解するだけでなく、どのようにそれを使うかを常に考えなければなりません。これにより、柔軟な思考が促進され、様々な状況に応じた適切な表現を選ぶ力が養われます。特に、即興で話す必要がある場面では、瞬時に考える力が求められ、これが日常生活や仕事の中での判断力を向上させる要因となります。また、英会話を通じて築かれる人間関係は私たちの人生を豊かにします。異なるバックグラウンドを持つ人々と交流することで新たな視点やアイデアを得ることができ、自分自身の成長にもつながります。国際的な友人を持つことは旅行やビジネスの機会を広げるだけでなく、人生の様々な場面での支えにもなります。言葉を超えて心を通わせることができるのは言語を学ぶことの大きな喜びの一つです。さらに英語を学ぶことで国際的なニュースや情報にアクセスしやすくなります。英語は世界中で広く使われているため、英語を理解することで最新の情報やトレンドを直接知ることができます。これによりグローバルな視野を持ち、様々な問題について自分の意見を形成する助けとなります。情報を自分で選び取る力がつくことで
より批判的な思考ができるようになり、社会の一員としての意識も高まります。このように、英会話を学ぶことは、単なる言語スキルの向上にとどまらず、私たちの人生全般にわたる影響を与える重要なプロセスです。言葉を通じて得られる経験や人間関係は、私たちの視野を広げ、人生をより豊かにしてくれるのです。英語を学ぶことは、自己成長や他者とのつながりを深めるための素晴らしい手段であり、これからの時代においてますます重要性を増していくことでしょう。そして最後に、読書で勉強も大事ですが、美容と健康管理も大切です。なぜなら、どれだけ知識を蓄えても、体が健康でなければその知識を十分に活用することができないからです。健康な体と心を維持することが、あなたの人生を豊かにするために欠かせない要素です。そこで、今日はライザップというプライベートジムをご紹介したいと思います。ライザップは、単なるダイエットを超えて、健康管理にも特化した非常に優れたサービスを提供しています。特徴の一つとして、専属トレーナーによるマンツーマントレーニングがあります。これにより、これまでダイエットやジム通いが続かなかった方でも、継続的に取り組むことが可能です。トレーナーがあなた専用のプログラムを作成し、食生活やメンタルのマネージメントも含めてサポートしてくれます。これが非常に重要で、健康的な体を維持するためには、適切な運動だけでなく、バランスの取れた食生活やストレス管理が不可欠だからです。さらに、ライザップでは30日間無条件全額返金保証がついています。これは、サービスに自信があるからこそできることであり、もし満足できない結果であれば全額返金してもらえるので、安心して始めることができます。また、1日50分、週に2回の無理のないトレーニングが提供されるため、忙しい方でも無理なく続けられるでしょう。無料カウンセリングも行っており、自分に合ったプログラムを見つけるためのサポートが充実しています。さらに、完全個室のプライベートな空間でトレーニングを行うため、他人の目を気にせず、自分のペースで集中して取り組むことができます。これは、他のジムではなかなか得られない特別な体験です。これにより、精神的にもリラックスした状態でトレーニングができるので、より効果的な結果が期待できます。ライザップのもう一つの魅力は、無理な食事制限がない点です。食べられるダイエットとして、健康的に痩せることが可能です。栄養バランスを考慮した食事指導が行われるため、無理なく続けることができ、リバウンドしにくい体づくりができます。これにより、理想の体を手に入れるだけでなく、その状態を長く維持することができるのです。ライザップが提供するパーソナルトレーニングジムは、テレビ CM でも話題になった、結果にコミットする、というフレーズで知られています。その名の通り、あなたが求める結果を達成するために、ライザップは全力でサポートしてくれます。健康的に痩せるだけでなく、心身ともに健やかでいられるようなトータルサポートが提供されるため、あなたの生活全体が向上することが期待されます。気になった方は概要欄のリンク先から詳しい情報をご覧ください。以上で講義を終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。